はい、皆さんこんにちは、フラワーディスシンです。今日はですね、皆さんにこうブルーベリーを使った作品を紹介していきます。作り方を紹介していきます。それでは早速行ってみましょう。どうぞ。はい、では始めていきます。まずはブルーベリーを刺していきます。ブルーベリーはね、こういうちょっと不要な葉っぱとかを少しこう間引いていって、見物がこうよく見えるようにしてから刺します。このような感じです。はい、次にこのグリーンアローというアンスリウムの葉っぱを刺していきます。はい、このような感じになります。はい、ここでこのサラセニア、食虫植物の一種ですね、を刺していきます。そしたらここでちょっとファンデーションワークをしておきます。さっきのこんな感じですはなしです。はい、このような感じになります。はい、次にこのコチョウランを入れるんですけれども、これ入れるのすっかり忘れてまして、少しこのサラセニアをセンターから右にずらしました。まあ生ライブなんですいません。まあライブではないんですけど、ライブで作っているようなもんだと。僕はあの何でも作品はぶっつけ本番なもんで。はい、こちらで完成です。では正面から見てみましょう。はい、こちらのアレンジメントはいかがだったでしょうか。ちょっと個性的な飾りを集めてみました。なかなかね、ブルーベリーに合わせる人はいないんじゃないかと思いますけれども、まあね、このブルーベリーのこの色とグラデーションになっています。まあこういう取り合わせも僕は好きです。ではですね、また次回好きなアレンジメントや花束を紹介していきたいと思います。またお会いしましょう。 See you next time.